こんにちは。こんにちは。羽毛夫婦です。私たちは9月中旬から日本一周を開始する夫婦です。車中泊とキャンプをしながら日本一周をするために軽バンを自分たちで DIY しました。実際に何度か車中泊もしてるんですけど、これから生活の拠点となるこのエブリィの中を紹介したいと思います。はい。それでは早速どうぞ。では早速紹介していきたいと思います。オープン。はい、中はこんな感じになっています。今はリビングモードです。これがベッド兼作業台兼収納箱になっていて、日中調理や編集などの作業がしやすいように作りました。実際座ってみるね。うん。はい、こんな感じで実際に座って作業ができます。この高さもだいたい40センチぐらいで作業がしやすい高さに設計しました。で、今座ってるのが実はベッドマットで、リビングモードの時にはこんな感じで床と背もたれにベッドマットを置いて使っています。そしてこのベッドなんですけど、これは3分割式で作っていて、例えばこの真ん中をこんな感じで展開して2人で両側に座って向かい合ってご飯を食べたりなどしています。あとはその時の気分に合わせて他の場所も展開して使ったりしています。はい、続いて壁収納です。壁ははめ板で作っていて、こんな感じで収納できるスペースも作りました。こっち側の壁には化粧品とか歯磨きセットを置いていて、いつでも取り出しやすいようにしています。で、下側には調味料系をこんな感じで並べています。はい、この戸棚の中は実は開けると鏡になっていて、化粧する時とかはここを使います。上にセンサー式のライトも取り付けていて、結構便利だよね。うん、パッて作るね。たまに反応悪い時あるけどそしてこの扉の部分にも収納スペースを作っていて、みりん、酒、油って感じで収納しています。はい、このタイルがポイントです。前のね DIY の時もお気に入りでもう一回つけました。はい。あとは栓抜きだったりタオルハンガーも壁に取り付けています。反対側は窓枠をそのまま活かして外が見れるようにしていて、ダイソーで買った布でカーテンも取り付けました。これは番組みといってワークショップで作った手作りです。手作りです。可愛いので飾ってます。こっち側の壁には磁石の板を取り付けていて、ライトのスイッチだったりとか、あとは温度湿度計を設置しています。あとは新たに壁に電源タップを取り付けました。この裏側にこんな感じで設置しています。はい、家電を使う時とかパソコンを充電する時とか、基本的にテーブルの上で作業するので、上からコードが引っ張れた方が便利だなと思って設置しました。特にベッドモードにした時にここから充電できるのがめっちゃいいよね。コードはこの隙間からこの箱の中に入れ込んでます。はい、次に上の棚についてなんですけど、これは天井から吊るしているのと、この先ほどの窓枠の上に乗せているのでしっかり固定されています。はい、ここは無印の収納ケースを使ってそれぞれ小分けをしているんですけど、主に日常的に使う頻度が高いものを棚に収納しています。順番に説明していくと、一番手前は薬とか絆創膏とか衛生系のもの、その次の箱がヘアセット系を入れています。で、3つ目の箱がタオル類ですね。結構サウナとかで買えるような薄めのタオルをたくさん持っていくと、4つ目の箱がうんちゃんのインナー系、靴下系を入れています。一番奥には若干隙間があるので、ここにちょっとお出かけする時のバッテリーセットみたいなものを入れています。反対側は主にキッチン系のものを入れていて、一番手前には洗剤とかスポンジ、あとはハーブティーに使うドリッパーなんかを入れています。2つ目にはセラカップとかカトラリーをまとめて入れていて、3つ目にはコップ類、スタンレーのマグとか
そういう缶クーラーとかそういったものを入れています。最後の4つ目は私の靴下とかそういったインナー類を入れています。全部で8箱用意しました。はい。上の棚の落下防止対策としては、まず下にダイソーの滑り止めシートを両面テープで貼っています。これだけで全然ずれないよね。うん。プラス念のため前に網を取り付けていて、例えばちょっと飛び出しているようなタオルとかそういったものが落ちないような工夫をしています。この棚の下にはトタン板を打ち付けていて、こんな感じで磁石で空中収納ができます。この入れ物の中にはハーブを入れています。次はベッド下の収納です。運転席側から一番広いここにはキッチン系のものを収納しています。大きくワットノットのケースを2つ使って分けているんですけど、こっちのケースにはフライパンとか鍋とか、あとは IH とか調理器具を入れています。こっちの入れ物には主に常温品をしまっています。そしてクーラーボックスは栄養クーラーのソフトクーラーを使っています。ちょうどこのサイズがこの間に入るようになっています。はい、ぴったり。でこの隙間にはペットボトルの水を入れたりしようかなって思ってるんだよね。計画中。真ん中の箱には我が家のメインバッテリーが入っていて、これはブルーティーの AC200MAX です。その後ろの隙間にドライヤーとか、あとはアイマスクとかハンガーとかちょっと小物を入れています。最後の箱は撮影機材を入れています。三脚とかカメラの収納ケースとかドローンとか、あとはこの下にバッテリー、拡張バッテリーを入れています。ベッド下の収納はこんな感じです。はい、結構入ってるね。うん。我が家のメイン収納場所になります。次は床についてです。床は荷室を全面フラットにするためにまず土台を組んでいて、その中が収納スペースになっています。床下収納についてはまず助手席側に収納袋を入れていて、この床が開けられるようになっているので、こんな感じで上に開けるとこの収納袋に上からアクセスできるようになっています。使っているのは IKEA の衣装ケースで1人1つずつ持っていきます。反対側の床下収納には2人分のお風呂セットとその他詰め替えのものなどを入れる箱を用意しています。そして床部分と座席との間の隙間には一歩プロダクツの焚き火台だったり、焚き火台スタンド、それからランタンハンガー、あとはカーサイドテーブルなんかを入れています。このカーサイドテーブルは車のサイドドアに引っ掛けてコーヒーを作る時などに使えるのですごく便利です。こんな感じでこの狭い隙間も頑張って活用してます。はい。そのまま座席の紹介していきます。この座席のカバーも実は自作をしていて、後ろに小物が収納できるようにいろいろポケットをたくさんつけました。この中に入れているのは主に収納袋系です。エコバッグとか、あとはちょっとした袋、ウィーケンダーの袋なんかを入れています。あとはここにライトとかボールゼロとかヘッドライトとかそういったものを入れています。あとはティッシュの袋をつけました。結構コンパクトに収納できていると思います。運転席側にも同じようにポッケを作っています。ただこっち側はちょっと大きめのものを入れるようにしていて、例えば左上はウェットティッシュがジャストフィットだったので入れています。右上はサングラスとかメガネ系をまとめて入れていて、この下にはもともとパソコンを入れられるように二重のポッケにしていたんですけど、多分ここはゴミ袋入れになりそうです。そんな感じでここも活用できています。はい、次に座席部分になるんですけど、まず助手席側のドアポケットに水筒を1個入れています。これは登山とかちょっとアクティビティの時に持っていくような水筒になります。お気に入りの水筒。そしてもう一つ助手席用のテーブルを入れています。はい。こんな感じでダッシュボードに挿して
使うんですけど、ご飯とか食べる時に使う予定です。あとは灰皿テーブルも自作しました。ここもおにぎりとか置いたりできます。中が小物とかしまえる場所にもなっています。そしてこの灰皿テーブルの下にエコフローのリバープロを置いています。ブルーティーのバッテリーが重くてなかなか持ち運びができないので、持ち運びしやすくて、かつ充電速度が速いので、これも積んでいます。この場所にちょうどいいサイズ感だったので持っていくことにしました。運転席側のドアポケットには折りたたみ傘と、あと書類とかを入れてます。エブリーには標準で運転席と助手席の上にこんな感じで収納スペースが設けられてるんですけど、そこもしっかり活用しています。例えば一番右はウルトラライトダウンとか、あとはマウンテンパーカー、雨が降ったらすぐ着れるように、そんなものを入れています。真ん中は筆記用具類を入れていて、一番左には旅中に見たい雑誌を入れています。例えばクラフトビールが好きなので、全国のクラフトビールのお店が載っているような雑誌とか、あとは僕たちが表紙になった雑誌を置いています。これは思い出として置いてる感じです。運転席と助手席の間には学生の頃に買ったアンカーのネブラ、車の中で映画が見れるようにプロジェクターを置いていて、あとはボードゲーム、これはめちゃめちゃ面白いんですけど、よくある丸×ゲームの応用版みたいな感じで、これは旅にも持っていくので、よかったら勝負してください。あとは工事不要のナビモニターも設置しています。旅中は基本的に Google マップを使うので、大画面で見れて便利です。次にカーテンです。カーテンは車の前後左右につけていて、前側の3面については自分たちで生地屋さんで見つけたお気に入りの布で作っています。ポイントは表裏がリバーシブルになっていて、チェック側と無地の側で分けて作っているところと、あとは取り外し式になっていて、こんな感じでクリップでつけているので、外した時にテーブルクロスにしたり、あとは洗うこともできます。そしてこちら側のドアには換気扇を取り付けています。これは自分たちで自作しました。風通しを良くしたい時とか、夜暑くて寝れない時にこれをつけて寝ています。ちなみに換気扇を使っている時はこのカーテンを使えないので、マグネット式のこういったカーテンを別で取り付けています。反対側には換気扇をつけていないので、こういうスライド式の遮光カーテンをつけています。リアドアのカーテンは IKEA のブラインドカーテンを使っています。これにした理由はカーテンの役割もなんですけど、これスクリーンでもあるので、中からも外からもプロジェクターを映して見ることができます。実際私たちは結構見る機会が多いので、これにしてよかったなと思っています。はい、ただ難点が遮光性がこれ低いので、これだけだとやっぱり外から見えてしまうので、私たちは別でさっきのマグネット式のカーテンと同じようなもの、リアドア用のものを別で用意しています。リアドアについては便利さの観点で中からも開けられる仕組みに DIY したので紹介したいと思います。この黒い部分を引っ張るとロックが解除されるようになっていて、中から押すだけで簡単にドアが開けられます。次に天井。はい。天井は木張りにしていて、特徴としては細い木を使うことで空間を広く見せているのと、この木の下に黒い下地を入れていて、この下地を入れることで若干高級感を醸し出していることです。はい。そしてこの両端に IKEA のテープライトをつけていて、壁につけていたワイヤレスのスイッチで電気がつくようになっています。これがそのスイッチになるんですけど、実際につけてみると、こんな感じで電気がつきます。昼なんでちょっと分かりづらいんですけど、結構明るいよね。うん。しっかり見えるね。あともう一つライトがあるんですけど、実はこれがライトになっています。それが折り紙ドリッパーのライトです。見た目がおしゃれなので雰囲気を出したい時とか、あとはベッドモードの時に手元を明るく照らしたい時とかに使っています。結構明るいんだよね、これが。うん。ほんと読書灯って感じ。うん。めっちゃ明るい。うん。こんな感じで吊り下げて使えます。はい。普段はこんな感じでスポンジの
収納袋に入れて吊るしています。そうしないとね、運転の時にゴツゴツぶつかっちゃうからね。あとは車体の至る所にフックを取り付けていて、帽子とかこのアフリカのうちわとか、さっきのカーテンとか網戸を入れているトートを吊り下げたりとか、あとは充電コードを入れている無印のポーチをぶら下げたりもしています。こんな感じで磁石をつけていたりとか、こういう穴を活用してフックを引っ掛けたりとか、使えるところはとにかく使うのがこの狭い軽バンでは大事かと思います。はい。車内紹介の最後はベッドモードです。ちょっとマットを動かさなきゃいけなくて手間なんですけど、これをどけて拡張していきます。こんな感じで展開していきます。普通に拡張した時の広さはこんな感じで、ただもう一段階拡張できるようになっていて、この時はこのスツールを足として使って拡張をします。実際にやってみます。このベッドの蓋の部分を全体的にずらして、するとここが少しぐらつくので、その下にスツールを足として入れ込みます。これで土台ができました。あとは拡張した部分に板を入れて隙間を埋めて、さらに先ほどのクッションたちを戻していきます。まずは一面がベッドモードにできました。こんな感じで全面をベッドモードにしていきます。はい、全面に拡張したベッドで寝てみました。横幅が 1.2 メートル、長さが 1.8 メートルぐらいあります。私は全然長さ的にも余裕なんですけど、うんちゃんは172、センチ、なので、ちょっとギリギリなんだっけ。そう、枕を考えるとちょっと足がつくかつかないかぐらいの感じです。だそうです。でも横幅的にはね、セミダブルぐらいあるので、比較的ゆったり寝れてるかなと思います。はい。ただ今見ての通り、天井との高さはかなり近いので座ることはできないです。なので寝る時だけこのモードにする、そんなイメージです。中はこんな感じかな。あとは外です。はい。あとは外。はい。まず外装は車体に自分たちで色を塗りました。ちょっと変わった色にしたくて、結構濃いめのブルーにしました。まあまあ目立つと思うので、もし旅中に見かけたら声かけてください。はい、お願いします。あとは車体の上にキャリアをつけていて、箱を乗せるために自分たちでウッドデッキ化もしました。箱は2つ乗せているんですけど、1つがキャンプ道具を入れている箱で、もう1つがティッシュとか消耗品とかを入れているような箱になります。このラダーも取り付けたので、このラダーに登って中の荷物を出し入れする感じです。はい。そしてキャリアの前側にはソーラーパネルを2枚つけていて、ここから AC200MAX に給電しています。はい、以上が日本一周に行く軽バンの車内紹介でした。いかがでしたか？私たちはエブリィの DIY をするのが2回目なので、今回は結構こだわって作りました。大きなポイントとしては、限られた空間の中でできるだけ多くの収納を作りつつも、天井とか壁を木張りにしたりとか、結構おしゃれに見せることも意識しました。あとは日中の作業がしやすいように工夫して作っていて、生活のしやすさっていうのも重視しました。DIY 関連の細かい説明については、前回の車内紹介とかそれぞれの DIY 動画で紹介していて、なんとなく作り方とかもわかると思うので、そちらも参考にしてみてください。これから9月中旬よりこのエブリィで旅を開始して、車中泊や旅の様子も動画に上げていきますので、ぜひ応援のチャンネル登録をよろしくお願いします。ということで、最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。バイバーイ。